力を合わせるんだ。さーて、まずは基本からいきますか。まずは移動だ。俺のところまで移動してみてくれ。はっ。次は壁登りだ。この崖を登ってもらうぞ。崖に向かってまっすぐ走っていけば、そのまま登ることができる。よっと。よし、チャクラはうまくコントロールできているようだな。チャクラジャンプを使えば、さらに広範囲へ移動することができる。広い谷を越えたいときはワイヤークナイを使うといいだろう。そら、よっと。崖から落ちそうになったときのリカバリーにも使えるから、よく覚えておくように。ほっ、ヘッ、ほっ。さて、次は攻撃方法について説明していくぞ。とりあえず目の前の練習相手に攻撃をしてみろ。攻撃において重要なのは、相手のことをしっかり注視すること。戦場で相手を見失うのは自殺行為だ。常に気を張っておくようにな。離れた場所にいる相手には苦難投げが有効だ。それ。ふっ。やっ。相手が攻撃してきたときは身を固めるんだ。つまりガードだな。ガードも回避も間に合いそうにない。もしそんな状況になったら、変わり身の術を使うといい。それ。やめるな。決める。さて、次は忍術について説明するぞ。通常の忍術の他に奥義忍術と呼ばれるものがある。奥義忍術を発動するには大量のチャクラを埋める必要があるのだが、その威力は普通の忍術とは比べ物にならないほど強力だ。チャクラとタイミングを見計らって積極的に狙っていくといいだ。基本訓練はこれにて終了。あとは復習を忘れないように。それじゃあ、お疲れ様。頑張れよ。